私、ご飯も食べて薬も飲んだからなんだかかなり良くなった気がするよほんとによかったーみんなに感謝だなあとは何よりもあこに感謝だそそんな感謝だなんてあこ当たり前のことしただけだよその当たり前のことがすごく嬉しいんだよあそうだ 看病してもらったお礼に久しぶりに一緒にゲームでもやるかずっと寝てて体もなまってるしだダメだよゲームなんてもしよくなったからってまだ完璧に治ったわけじゃないんだからほら早くお部屋に戻って寝なきゃお姉ちゃんうんでもずっと寝たままって退屈なんだよな それでも寝てなきゃダメ分かったよじゃあアイス食べたいアコがアイスを食べさせてくれたら寝てもいいかなもうお姉ちゃんなんか子供みたいだよいいじゃないかアコがこんなに頼もしくなったんだから少しぐらい甘えても仕方ないなえへへ実はお姉ちゃんがそう言うと思って

<laughs> なんかこうやってるとアコがお姉ちゃんのお姉ちゃんみたいだねアコお姉ちゃんかそれもなかなか悪くないなうーんでもやっぱりアコはお姉ちゃんの妹がいいそうなのどうしてだってアコ、お姉ちゃんにたくさんも たくさん甘えていいぞそれじゃあお姉ちゃんに抱きついちゃうま待った今はダメだよ私の風邪が治ってからじゃないとあそっかそれじゃあ早く風邪治してねうん分かったよそれじゃあアイスもおいしくいただいたし約束通りもう寝るよ早く風邪を治すためにもなはい おやすみ、お姉ちゃんああおやすみさてとアコも洗い物とかしなくちゃでもアコがお姉ちゃんかお姉ちゃんって言ったらこんな感じかな「ともえ大丈夫かちゃんとついてこいよ」トモエ「ともえそんなになくなってお姉ちゃんがいるから」 <あ><笑><笑>やっぱりフフは似合わないかも、フフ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 はフフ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  もう熱は下がったかなお姉ちゃんちょっとおでこを借りるねう,ーんうんうんちゃんと熱が下がってるみたいよかったこれならきっと明日には良くなってるおやすみお姉ちゃん明日は一緒に学校に行こうね<タッ>